ホンスキーズブックのコーナーです。今月のテーマは春、本の名前に春が入っていたり、お話のね、あの季節が春だったりで、著者の方の名前に春が入っていたりということで、まあ何でもありなんですけども、そんな春を今月はご紹介していけたらなと思っています。まずは一冊目、京都府ラジオネーム京都のヨッシーさん、スティーブン・キング、刑務所のリタ・ヘイワース、新潮文庫からです。まずはホンスキークラブのリニューアルおめでとうございます。いやいや、ありがとうございます。この本のおすすめどころ、今回紹介させていただくのはスティーブン・キングの刑務所のリタ・ヘイワース。新潮文庫から刊行されている彼の中編集ゴールデンボーイ恐怖の四季春夏編に収められた一編です。もしかするとホンスキーの皆さんとはいえ、この小説よりもはるかに有名なこれを原作とした映画をご存知の方の方が多いかもしれません。映画のタイトルはショーシャンクの空にと言います。妻とその浮気相手の男を殺したとして無実にもかかわらず投獄されてしまったエリート銀行家アンディ、彼が長い長い刑務所暮らしの中の数々の困難をじっと耐え忍び、その知恵と人柄をもって周囲に変化を及ぼし、その心に絶やすことのなかった希望という武器で最後にはあっと驚くような奇跡を起こす様を描いた痛快で感動的な物語です。この作品のサブタイトルはホープ・スプリングス・エターナル、これね、正し書きでグーリンのためにかな読みを書いておくとってなります。ありがとうヨッシー。希望の泉は枯れずと訳される英語のことわざです。そう、この小説の主題である希望への高らかな参加こそ最大のおすすめどころです。原書はタイトルがディファレントシーズンズというサブタイトルに春夏秋冬を表す英単語が入っている4つの話がまとめられた中編集で、この刑務所のリタ・ヘイワースは前述の通りスプリングス、つまりは春の物語に位置付けられているというわけです。本作以外にもスタンドバイミー、ゴールデンボーイ、マンハッタンの北端クラブが収録されていて、スタンドバイミーとゴールデンボーイもやはり映画化されています。ホラー作家としてのキングのブランド力を期待した出版社の販売戦略だったのか、恐怖の四季と翻訳されてますが、実は恐怖を前面に押し出したような作品は一編もなく、ホラー嫌いの方にもおすすめですよ。この本との出会いをお聞きしました。個人的ハズレなし作家海外部門の堂々たる1位に輝くスティーブン・キングですので、これも翻訳され刊行された直後に入手して読んでおります。今ググったら31年も前でびっくり。高校2年の3月で、これまた春ですね。春の思い出をお聞きしました。思い出というのとはちょっと話題が違うかもですが、連れとの結婚記念日が1997年3月2日、長男の誕生日が1998年3月18日、双子の娘の誕生日が2001年4月5日と、我が家の記念日は春先に集中しており、4月末には田舎の祭りもあることから、お祝い事、お祭り事のイメージが強い季節です。桜が綺麗で、気温も徐々に暖かく変わっていくので、好きな季節の一つです。リニューアル前にも何度かご紹介いただきましたが、またホンスキーズブックでおすすめ本が紹介いただけて嬉しいです。これからもどうぞよろしくお願いしますといただいてるんですが、いやいや、もうこちらこそね、これからもお願いします。どんどん紹介していきたいと思います。さて、この著者のスティーブン・キングさん、1947年アメリカメイン州生まれ、なんと71歳でございます。貧しい少年時代から恐怖小説を好んでいたそうです。
高校教師、ボイラーマンといった職業の傍ら執筆を続け、1974年にキャリーでデビュー。その後は、呪われた街、デッドゾーンなど次々とベストセラーを生み、モダンホラーの帝王と呼ばれています。代表作には、シャイニング、グリーンマイル、ダークタワーシリーズなどがあります。全米図書賞特別功労賞、オー・ヘンリ賞、世界幻想文学大賞、ブラム・ストーカー賞など受賞も多数あります。で、映画のね、紹介がありました。ショーシャンクの空に見ました。泣きました。そして感動もしました。全然ね、なんて言うんですか、その映画そのものも、もうあっという間にね、終わってしまったっていうか、もうどうなるんかな、どうなるんかなっていう感じで、こう進んでいったなっていうふうに思います。で、まあ、この映画を見てね、私自分が中学3年生の時の担任のね、先生の言葉を思い出しました。中野先生、男の先生です。水泳部の顧問で、もうゴリラみたいな、顔もゴリラみたいやしね、体つきもね、やっぱ水泳やってはるからね、胸板すごい熱くってね、マッチョでしたね。その先生がですね、ホームルームの時だったと思うんですが、ザルでバケツいっぱいまで水を入れることができると思うやつ、はい、手を挙げてって聞いたら、まあ、誰一人手を挙げなかったんですよ。で、その時に先生が、たとえ数滴のね、水しかバケツに入らなくても、続けている限りバケツいっぱいにすることができるんや。諦めるなっていうふうに、言ってもらったのをね、この、映画を見て、まさにそのことやなっていうふうに思いました。ね、もしまだ見てない方がいらしたら、ぜひとも見ていただきたい映画です。